皆さんこんにちは、水越美里です。はい、本日はですね、久々に夏のオレンジメイクをやっていきたいと思います。ピンク系最近多かったんで、このオレンジちょっと久々なんですよ。ぜひ最後までご覧いただけると嬉しいです。はい、それでは早速スタート。はい、それではまずこちら、ビセンシアのフローレス UV プロテクターです。これはですね、過去の動画でもちらっと登場したんですけど、私的にぜひみんなにちょっとこれ広めたいなって思った上で、ちょっとお仕事を引き受けさせていただきました。裏を見ていただくと、敏感肌用日焼け止め美容液っていう風に書いてあるんですよ。ただそれでいて、実はですね、紫外線吸収剤が使用されています。なんか世の中のね、動きとして敏感肌用っていうと、だいたい紫外線吸収剤フリーのものが多くなってきているし、それが浸透してきてるところもあるなと思ってたんですけど、これはそんな中であえて吸収剤を配合しても敏感肌の方を考慮した日焼け止めになっています。そもそも日焼け止めの紫外線を防御する成分として、紫外線吸収剤と紫外線散乱剤っていう大きく2つのタイプのものがあります。吸収剤っていうのは、紫外線を吸収した時に化学変化を起こして熱エネルギーとか別のエネルギーに変えて、それで紫外線を防御してるっていう仕組みになっています。逆に紫外線散乱剤っていうのは、肌の上でその化学変化とかを起こさず物理的に反射するっていうのを利用して紫外線を防いでいます。こういう違いがあるんですね。そんな中で吸収剤はやっぱ肌の上でその化学変化を起こしているので、人によっては赤みとか湿疹っていう光アレルギーのきっかけになるっていうので、吸収剤量を避けたりとか敏感肌の方に不向きだよっていうのがそもそも言われている背景っていうのがあります。でもそう思うと、じゃあもう吸収剤なんていらないじゃんって思うかもしれないんですけど、吸収剤を配合するすごく大きなメリットとして、圧倒的に使用感がいいんですよ。吸収剤でしか出せないような水っぽい感じのテクスチャーとか、スキンケアみたいな使い心地の良さがやっぱあるなって思うんですよね。ちょっとまずその質感をね、この日焼け止めでも見せていくと、これも吸収剤を使っているので、あんまりこうメイクアップ用品ではない感じがするというか、もう本当にスキンケアだし、すごくこうみずみずしいテクスチャーになっています。白浮きもしないし、スッと肌に馴染んでいく感じですね。なので使用感をとても良くすること、紫外線カット効果を高くすること、そして敏感肌の方を考慮した日焼け止めにすること、この3つの条件を揃えるのがすごく難しいっていう認識が私にもありました。それを叶えるために、今回このディセンシアでは吸収剤を使っているわけなんですが、じゃあどうやって吸収剤を使いながらも敏感肌対応にしたかっていう部分が肝になってくると思います。そこがまずですね、紫外線吸収剤といっても1つの成分ではなくって、紫外線吸収剤の中にもいろんな種類の吸収剤があります。光アレルギー反応がよく起こるっていう風に言われている吸収剤をまず使わないことにしているっていうのと、紫外線吸収剤を使う、そして肌の上で化学変化が起きるイコール光アレルギーになるってわけじゃないらしく、結局のところその肌にのせた時に光アレルギーが引き起こされるかどうかっていうのが変わってくるので、今回ディセンシアではその光アレルギーが起きるかどうかのテストっていうのを人の肌で実施しているそうです。なので本当に簡単にまとめると、紫外線吸収剤の種類を厳選した、そしてちゃんと人の肌で光アレルギーテストを行っているっていうのがすごく魅力の一つになっています。でそもそもディセンシアって敏感肌用のブランドなんですね。なのでもちろん製品自体のアレルギーテストも済んでいるし、光アレルギーテストとは別に敏感肌用の連用テストっていう、ちゃんと敏感肌の人が連続して試すっていう期間も設けていて、やっぱどうしてもね、そのみんなが絶対大丈夫だよっていうのは言えないけれども、吸収剤イコール敏感肌使えない、ちょっと悪いみたいなイメージがあった人にとっても救世主的なアイテムになるんじゃないかなと思って今回取り上げました。それくらいやっぱ使用感が本当にいいんですよ。ちょっと塗っていきますね。使用感がいいといってもいろんなタイプありますけど、これはですね、とにかく軽いし滑らか、そしてすごくしっとりしたテクスチャーをしています。カバー力とかトーンアップ効果っていうのはないので、塗っても塗らなくてもお肌がカバーされたりっていうことはないんですけど、その分やっぱ白浮きとかもないので、いっぱい塗っても大丈夫っていう、これからの季節結構重要なポイントになると思うから嬉しいなと思いました。あとディセンシアってコーラグループのブランドなんですね。研究所も同じらしく、だからこそ高品質だなと思います。このテクスチャーとかもね、すごく使いやすいです。一応ねちょっと半分だけにも塗ってみてるんですけど、やっぱり特に変化はないですし、こっちがビフォーで塗るとちょっとツヤが出て
しっとり感が増します。下地効果もあるのでこのままファンデーションものせられるし、結構夏とかってやっぱ崩したくないからマットなファンデーション使う方も多いかなと思うんですけど、ちょっと乾燥しやすい方って個人的にそのマットなものを使うときは結構この段階でしっとりさせると乗りやすいなと思うんですけど、そういうアイテムとの相性もすごくいいですね。逆にね、ツヤ肌に仕上げたい方はこれかなり次使うファンデーションもツヤによりやすくなるので、かといって別に何だろう、やっぱ色がついてない分そんなに影響を与えないというか重たくないからこそ、割とどのファンデでも私はこれ合わせちゃってます。落とすときはね、クレンジングで落としてくださいっていうことでした。まあメイクどうせ上からする方は多いと思うので、ちゃんと落とした方が良いかなと私も思います。夏は特に皮脂とかも出ますしね。はい、ということで全体に塗れました。でもう一つこの日焼け止めの嬉しいところとしては、皆さん日焼けするとまあ赤くなったりとかちょっと乾燥しやすくなったりとかいろんな弊害起きると思うんですけど、時間が経つとちょっとずつちょっとずつなんか回復していきますよね、自分のこの力で。ただ酷暑で多量のすごい強い紫外線を浴びると肌が元に戻ろうとする動きを弱めてしまうっていうことが実は分かっていて、このフローレス UV プロテクターはダメージを肌に溜めないように元に戻そうとする力に着目してるっていうのもポイントになっています。紫外線を防ぐことはもちろんテクスチャーもいいしケアもできるみたいな日焼け止めですね。けどあえて言うのであれば、私は敏感肌ではないじゃないですか。だからこそすごいいろんな日焼け止めも使ってきたし、いいものもたくさんあるの知ってるけど、やっぱこれもすごくテクスチャーが良かったっていうのがお気に入りポイントと、あと敏感肌でないとは言いつつも今年は結構花粉で肌がガガガガガッと揺らいでいった時もあって、敏感肌の方の気持ちがちょっとだけ分かる気がしたというか、新しいアイテム試すのもちょっと怖くなってしまう気持ちもあったからこそ使っていただくきっかけになるといいなと思って紹介しました。というところでこの後いろんなメイクしていくのでちょっと仕上がりもね見ていっていただければと思うんですが、おでこだけこちらのプリマビスタのオイリー肌用の日焼け止めを仕込みます。ちょっと私はおでこはかなりテカりやすいので、どのねベースの時もこれは仕込んでいるので同様にここだけ使っていきます。あの下地効果はあるって言ったんですけど、さっきのリセンシアの日焼け止め、もちろんお好みの下地を上から使うこともできるので、いろいろ皆さんご自身で相性をね見て組み合わせてみてください。特に理由がなければまあそのままファンでいっちゃった方が、後々そのアイテムがね重ねてない方がメイク崩れにくくはなるかなと思います。ではファンデーションは今日はこちら NARS のライトリフレクティングファンデーション02174番ですね、使っていきます。何でもファンで結構乗せられちゃうから逆に迷ったんですけど、結構でもメイクのイメージ的にはフレッシュな印象にしていきたかったのでちょっとツヤにしようかなと思いました。ではでは塗っていきます。ちょっと乗せすぎちゃったんでこっちも広げちゃいますね。この時期結構毎年質問いただく内容として、下地に日焼け止め効果がついてるものだけでもいいですかっていうよくいただくんですけど、結論ね時と場合によるかなと思っていて、例えばそんなに外に出ないし、まあ出るけどそこまで焼けないシーンとかだったら私は下地に日焼け止め効果があるものだけで終わることもあります。ただやっぱ季節的にかなり紫外線が強いっていうのと、外出た時に不安になるのも嫌なので、日焼け止めは日焼け止めで今日みたいに別で使うとか、もしくは今日みたいになんかその下地に日焼け止め効果ってよりは日焼け止めに下地効果があるものだから、なんかたくさん塗れるんだけどその上から下地を使わなくても済むものとかを使うことが結構多いですね。皆さんはどうしてますか？はい、ファンデーション塗れました。ちょっと近くで見るとこんな感じで、ほんとリセンシアの上からそのままね塗っちゃったんですけど全然問題なく塗ってるし、仕上がりも綺麗なのが多分伝わるかなと思います。ちょっとツヤっとしていますね。ではコンシーラーはイブサンローランのオールアワーズコンシーラーの LC2 番使っていきます。カバー力高いんですけど結構薄膜でさらっとするので夏に特にぴったりですね。これで赤みやクマとか全体的にカバーしていきます。
したらパウダーはアディクションの新作、ちょっと前に出たこちらのプレストパウダーを使っていきます。肌をサラサラにはさせたいけれども、パウダーで覆った感じはあんまり今日出したくないので、せっかくねちょっとツヤでもあるし、パウダーもあんまりそのツヤを消さない、肌の質感を変えすぎないものを選んでいます。でちょっとねこのおでこや鼻周りとかは多めにはたいて、頬はあまり消さない方がいいかなと思うので、ツヤを残ったのでちょっと軽く撫でるぐらいにしておきます。ではでは次はこちら、ピアのラストオートジェルライナーの12番、涙袋にちょっとコンシーラーでぷっくり感を出していこうかなと思うんですけど、なんかね二重がこっち側バグってて、いつもより広いのが最近3日間くらい続いてるんですよね。ちょっとなのでおかしいですっていうのはさておき、ちょっとコンシーラー使ってぷっくりさせておきます。アイシャドウコスメデコルテのアイグロジェムスキンシャドウ 30M。 メイク自体は一旦この練習をねしてはいるんだけど、やっぱちょっと迷ってるところもあるので様子見ながら仕上げていきます。まずこの目元にふわっとちょっとマットなふんわりオレンジを全体に使っておきますね。これめちゃくちゃ可愛いですよね。もうちょっと濃くしようとは思ってるんだけど、一旦後でやろうかな。その二重がバグってる影響でこのね目のまぶたの絵も結構カサカサになっちゃってるんですよ。今皮膚がちょっと硬くなってるイメージですね。下まぶたにものせていきます。一旦こんな感じで置いといて、眉毛これはエクセルの PD8 番、ちょっと淡めでかつ気持ち垂れ気味で今日は描いていきたいと思います。垂れ気味といってもこういうハの字っぽい垂れ気味というよりは、ちょっとアーチでふわっと下に下がる感じでイメージして描いています。そしてビセのシェーディング、こちらで一緒にそのまま先にねマイマスカラの前にノーズシャドウも入れちゃいます。マイマスカラした後でもできるはできるんですけど、ちょっとこの辺とかにもブラシを入れてふわってさせるので、マイマスカラする前の方が引っかかりがなく塗りやすいです。そのままマックのライトスカペードで鼻筋の光もね先にやっちゃいます。マイマスカラは私が監修したアプリコットキャメルですね。こちらを塗っていきます。ベースの色も結構明るめで描いてるので、この眉毛自体はいつもよりちょっと明るめに仕上がる想定です。そしたらリップは今日これっていうのが決めてまして、こちらフックのモイスチャーグレーズバームリップの3番です。オレンジにちょっと赤が入った感じのカラーで今日のイメージにぴったりです。めちゃくちゃ可愛い。そしたらウェイクメイクのこちら のオレンジのキラキラでチップにとってこのまぶたの際から少し広げていきます。キラキラは乗るけどオレンジ感がそんなにこれ強くないので、でもねキラキラ乗せるとこう目開けた時も可愛いんですよ。こちらのオレンジでマットです。少しオレンジを強調させます。下まぶたにも少しオレンジを強く強調して、上となんか色を合わせる感じですね。結構ね外側まではみ出ちゃいます。ブラウン取ります。広めの範囲にのせるとこのオレンジを消しちゃいそうなので、アイラインみたいに細く入れます。
でちょっとね釣り目っぽく見えてるので下まぶたバランス取るくらいで少し隙間を空けて影を入れます。この明るいキラキラ涙袋にちょっとだけ入れておきます。そうしたらマスカラを塗って束っぽいまつげにしていきます。はい、こんな感じでかなりパッチリして下まつげにも塗っています。ちょっとねアイラインも目尻だけ下げ気味で引いておきます。じゃあ最後チークですね。 NARS のリキッドブラッシュのちょっとオレンジ系のカラーを選んでいます。二重幅が広がってあとまつげも結構強調させたのでちょっと気持ちね上に今いってるのでなんか重心が若干チークはこの可愛らしさを出すいつもよりちょい下気味で塗ります。オレンジメイクのなんかジュワジュワ感も出していきたかったのでこのリキッドタイプを選びました。結構ねオレンジなんだけど広げるとちょっとピンクっぽくも見えるので可愛らしいしなんかオレンジなんだけどオレンジすぎないみたいなオレンジメイクには合うけど揃いすぎて狙いすぎた感じにならないのでぴったりだと思います。やっぱねこの NARS のリキッド全然ムラにならなくてすごいいい。はい、ということで完成です。こんな感じになりました。結構私個人としても最近ですねピンクっぽいメイクすることが多かったのでオレンジ全開っていうのも久々ですがいい感じになったんじゃないでしょうか。夏っぽくて可愛いですよね。はい、ということで本日は夏のオレンジメイクということでお届けしました。本当にですね UV アイテムは毎年新しいものたくさん出るし毎年その技術がすごく進化してるなって思うので新しいものを使う意味があるなと個人的には感じるのでぜひディセンシアも概要欄からチェックしてみてください。ということで本日もご視聴いただきましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。またねー。